ジョシュア。ジョシュア。何してんの？バイクないかなって思って。数百万で売るやつあるよ。出資してるのか。出資してるのか、ジョシュア。ジョシュア。いや、大丈夫です。出資してる。いや。遠慮すんなよ、ジョシュア。いや、そんな。もう、まだ会ったばっかりですし。こうやって人は仲良くなっていくのよ、ジョシュア。まだ喋った時間なんてまだ10分とかですよ、だって。大丈夫だ。10分で十分だ。人と人とのつながりで時間なんて関係ねえんだ、ジョシュア。すいません、バイクください。許していますよ。はい。ジョシュア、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 やばい、ジョシュア。違った、あれだ。あれこれ、あれじゃないの？ジョシュア。ジョシュア。ああ、こんにちは。おはよう。おはようございます。何してんの？バイクないかなって思って。あ、乗ってく？とりあえずカジノ回しに行く。ルーレット。あー、オッケーっす。もうルーレット回したカジノ。レッツゴージョシュア。いや、全然回してないっすね。よし、行こう。レッツゴージョシュア。バイクあんま走ってないんすね、この辺。バイクあんまないね。バイク危ないからね。いや、なんか布を集めるのにバイクが一番良くて。買っちゃえばいいのに、バイク安いから。いや、まだ全然お金ないんで。数百万で売るやつあるよ。出資してろか。いや、いいですよ、そんな。大丈夫です、大丈夫です。どうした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 いや、そんな申し訳ないんで、いいですよ。どうしたいいぞ、いいぞ、全然。だって、ボスの方にそんな出資なんで。全然いいぞ、全然いいぞ。いや、大丈夫です。出資してる。いや、大丈夫ですよ。え、ナウますか、まだ。えこれ、ナウ大丈夫、大丈夫でしょ、行けるでしょ。まあ、行きますか。ナウってなんですか。わかんない。警察行くから、聞いたら。そこの警官。はい、何でしょう。はい、安全今。安全だと思います。安全です。よかったよかった。じゃあルーレット回そう。うん。ロレツゴ。なんか倒れてますね。病院の先生は。これなんですか、これ。これなんでこんな散らかってるんですか。これは今ここに強盗が入ったんだよ多分。ああ、なるほど。だから警察がダウンしてんだろうな。へえ、わ、これかっこよ。これ熱いよね。かっこいいっすね。前頭の当てたんですよ、この前。隣だろ。はい。速さまであの前頭だったの。はい。マジかよ。いらんやん、バイク。バイク欲しいっすけどね。いちいち乗り降りめんどくさいんで。オッケー、収集してるじゃん。いや、大丈夫です。よっしゃ。いや、大丈夫です。収集してやる。行為は受け取っとくべきっすよ。いや、大丈夫ですよ。買いに行こう、バイク。いや、大丈夫です。すぐ隣だし、バイク屋さん。行こう、よっしゃ。車とかバイク自分で買いたいんですよね。でも金ないやろ、今。いや、頑張ってよ。お金貯めて。収集してやる。いや、よっしゃ。大丈夫ですよ。大丈夫やって。遠慮すんなよ、ジョシュア。いや、そんな、もう、まだ会ったばっかりですし。会ったばっかり2回目だろうが。いやいやいや、会ったばっかですよ。まだだって、こうやって人は仲良くなっていくんだよ、ジョシュア。まだ喋った時間なんてまだ10分とかですよ、だって。大丈夫だ。10分で十分だ。まだ知らないですもん、だって。人と人の、人と人とのつながりで時間なんて関係ねえんだ、ジョシュア。ジョシュア。なんで、なんでそんな。なんでそんな親切にしてくださるんですか。おもろいからだよ。おもろい。あ、僕がおもろいからですか。うん、お前がおもろいからだよ、ジョシュア。何にもしてないですけどね、別に。そうだよな、お前イケメンだもんな。はい、確かに。おもろいから、じゃあやめよ。どうしたの、ジョシュア。いや、どうした、ジョシュア。いやいやいや、なんでもないです。ちょ、回しますね。バイクは欲しいんだろ、事実。まあ、はい。何も変わってないか。バイクでもマジで値段ピンキリだよ、ほんとに。ああ、ピンキリなんすね。1年余ってるから、やるぞ、普通に。いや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 。え？大丈夫ですよ、先生。自分で買うんで。自分で買うって金ないじゃないの。いやいや、もうすぐ貯まりますよ。いや、最近物件とか買ったんで、お金なくなっちゃったんですよ。どうやって稼いでんの、じゃあ金。素材売ったりとかっすね。あれ、犯罪は知ってな、あ、してますよ。してます、してます。あ、してるんだ。じゃあ犯罪じゃねえ。いやー、まあまあまあ、コンビニとかも結構やってはいるんですけど、正直素材売った方がたまるんですよね。は？犯罪より素材売った方が稼げるって、はい、まあおかしいな、はい、この街。なんでなんで捕まる覚悟をして命張って犯罪してゴミ拾った方が稼げるんだ。例えばなんですけど、なんかもっと大きい犯罪とかがこの町にあるとして、それをやったらそっちの方がたまるんでしょうけど、おそらくその結局コンビニとかにたまってるお金って大したことないじゃないですか。いや、でも女子や、はい、俺は知らないかもしんねえけどよ、はい、そのでっけえ犯罪しても結局人数が必要なんで、でっけえ犯罪って。あー、じゃあ割っちゃうから。それをみんなでじゃあ割ったら、コンビニの方が高くね、うん、ってなるんだよな。
乗車。あ、逆に少人数だと、うん、警察の人数だったりとかにはもう勝ちにくくなるっていうことですか。そういうことだ。頭がいいな、上司。頭いいですね。うん、本当ですか。え、お三方はあれですか、じゃあ、うん、そのいわゆる半グレって呼ばれてる時期はあったんですか。ないです。私はあるな。私はないです。その半グレの時期はもうやっぱりコンビニとか銀行ばっかりやってたんですか、うん、いや、私の時代はそもそもギャングが1組織2組織ぐらいしかなくて、はい、昔だから半グレも少なくて、半グレがミッションやってようと別に関係ねえ時代だったから。へえ、うん、私には関係なかったな。そのミッションってやつをやってたんですか、じゃあウエスカさんは。そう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 。へえ、全然答えられたらでいいんですけど、いくらぐらい稼げるんですかそれ。今はね、変わってるんですか昔と。あ、昔は全然違うね。今はどうなんですか。今は、まあ、2億。あ、そんなもらえるんですね。2億いくかいかないかぐらい。え、でもそれ一人でやってたんですか。昔は、はい、昔はね、3000万とか4000万だったかな。え、あー、じゃあ忘れちゃった。それこそ今よりも、まあ、難易度というかセキュリティみたいなやつらが少ないとか鍵が緩いとか。昔はその心なきのセキュリティはね、はい、いな、え、いたっけ。いたかも。え、覚えてないわ。いなかったらざるすぎません、さすがに。じゃあいたかも。まあさすがにいますよね、そんな大金いたかも。ほったらかしてるわけないですもんね。だっていたけどこんな強くなかったよ確か。いや、弱かったですね、もうちょっと。あ、じゃあみんながいっぱい取るから強化されたってことなんですね。うん、へえ、そういうのがあるんだ。まあ、昔の話してもしょうがない、今とは全然違うから。そうですね。ああ、え、じゃあコンビニとかも昔とは変わったんですか。コンビニも全然違うぞ。え、今なんか黒い坊主の人が一人立ってるだけじゃないですか。それは変わってないかも。ああ、なんか金庫のやり方が変わったのと。そうそうそう、金額が変わったんですね。うん、昔はお前まずかったからめちゃくちゃ。ああ、今500万ぐらいですよね、だって1回。いや、今今1000万超えるし。1000万いきますよ、全然。え？え？金のネックレス貯めといて59万の時言ったら13個が最低なんで、うん、うん。それ物価安い時に売ってんじゃない？宝石の価値が安い時に。ああ、そっか。それ日によって違うぞ、価値。そこはわきまえてます。わきまえてる。わきまえてます。なんか聞いたんですよね、なんか上振れがあるって。ああ、そうそうそう、うん、60万が一番高いからね。あ、そっか。60万はなかなかないけど、59万いくらだけど。1回14個ぐらい取れますもんね、だってあれ。あ、13から16ですね、あれはね。確かに1000万ぐらいいきますね。下振れっても700万でレジから100万取れるんで。そうだ、100は、うん、本当っすね、うん、なんか計算間違いしてました。確かに最初の時あれなんですよね、40万ぐらいで売ったんですよね。よし、ジョシュア、一緒に仕事行こうか、じゃあ今から。いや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 、そんな、それはちょっと。え、そんな、だって、え、難しいですよそれは。何が難しいね。そんなギャングの方々ですよね、だって、うん、いきなりこんな新参者が仕事に混ざって、うん、いいよ、全然行こうか。いやいやいや、そんな、てか俺らボスが言うんだったら全然。そうですよ、うん、信頼関係とかも出来上がってないんで。あ、いらんいらん、大丈夫、行こう。ちょっとこのあと今日予定があるんで。え、バイク欲しいんじゃないの。まあ、バイクは欲しいっすね。ほやで、ね、はい、行こう、じゃあ。ちょっとこの後まだ予定あるんですよね。いいよ、付き合おう。いいよ。うん。いや、こっちが良くないかもしれないっす。え、何の予定があんの。え、ちょっとそれは言えないですけど。あ、言えない。はい。暗躍してんだ、乗車。暗躍ってなんすか。え、言えないようなことしてんだ。ええ、単純にあの、友人との予定ですけど。ああ、友人との予定。はい。いや。いや、プライベートぐらい守らせてくださいよ。いや、同じだろ、私たち。いや、そうなんすかね、うん、どうなんすかね。友達もう、いや、気持ちは嬉しいっす、気持ちは嬉しいっすけど、もうちょっと知りたいっすけどね、その友達になるには。いいよ、何でも聞いて。何が聞いて。とりあえずちょっと、うん、私は誰かって、アルフォートですか。ああ、それは先日聞きました。アンブレラのボス、あっす、あっす。稲葉は24歳、日本出身。趣味はコスプレ。アレクサンダーアイスボックス、62歳、研究員、人体実験が趣味。ジョシュア・マーキル、旅行で来ました。旅行で来たの？旅行で来たの？じゃ帰る？ジョシュア、旅行で来たの？この町に。はい、旅行です。帰るんだじゃん。まあ、帰るかもしれないですね、いずれ。
帰る前に犯罪してんの？まあ、うん、そうやって生きてきたんで。あ、そうなん。いや、結構いろんなとこ飛び回ってるんですよ、世界を。いろんなとこ飛び回って犯罪して、また飛んで犯罪してんだ。はい、まあそんな感じですね。おもろいやつだな、お前。本当ですか？うん。お、サブロー。サブローさん。あ、サブロー、おはよう。おはようございます。おはようございます。サブロー知ってる？ジョシア。ちょっと見たことはあります。あ、見たことはある。もう知りはしない。うん、知りはしない。よかった。募集しそうになってたよ、今前に止めてあるやつ。あー、危なかった。危なかった。全然ルールてませんけど、俺。うん。前に止めてある？サンライズあるでしょ、俺の。ああ。そう。じゃあ、また。オッケー、行こう。行きます。え？違う、送ってくっすよ。あー、なるほどなるほど。同じ場所までよかったら。で、何が知りたい？いや、またゆっくり話せたら嬉しいっすね、今度。そうなんだ。はい。とりあえずは。欲がないね。なんですかね。犯罪者の割には欲がないね。おばさんの車だけですか？俺の車だけだよ。ああ、よかった。上で紛らわしくて。バイバイ。お邪魔しました。失礼します。はいはいはい。全然教えるのにな。バイク屋さんまで行きます？うん、いいんじゃない？バイク。いや、大丈夫です。いや、大丈夫です、大丈夫です。あ、バイク押しますよ、5人1台。あれは、サブローさんのですね。うん、そっか。右っすね。右？あ、違うっす。俺、バイク屋詳しいんで分かりますよ。あ、ちょうどいいよ。あ、すいません、バイクください。なんか見たことあるな、その降りる速いのさ。バイクください。バイクですか？ちょっと待ってください。用意していますよ。はい。逃げた。どうした？ジョシャ、ジョシャ、ジョシャ、やばい、ジョシャ、なんですか？バイク。いや、大丈夫です、とりあえずは。ジョシャ。とりあえずは大丈夫です。ジョシャ、遠慮すんなって。いや、大丈夫です。ちょっと。ここでやったのも何かの縁だろ。いや、僕なんかしましたか？面白いです。いや、ちょっと待たせてるんですよね、人を。あ、大丈夫、大丈夫。いや、全然大丈夫じゃないです。本当？いや、バイクはいいですよ。自分で買わせてください。そっか。はい。じゃあ、いや本当に。言ってたけど、さっきのところ。わかりました。気持ちだけいただいておきます。ねえねえ、バイク大丈夫。いらないって。あ、オッケー、了解です。ごめんね、ありがとう。もう運転うまいですね。あ、ありがとうございます。すごい。あ、タクシードライバーやってましたよね、それが。タクシードライバーです、俺は。乗ってたの見たんですよ。あー、かっこいいな。確か女子はここだったっけ。ああ、そう、その辺ですね。この辺ですね。こうか。この辺で大丈夫です。よし。はい。お疲れ。すいません、ありがとうございます。はいよ。ごめんね、待ったね。はい、また。やばい人たちだな。あんまり深くかかっちゃダメだな。まあでも魂的に話すとあれはごっちゃんのチョケです。あれはチョケ、貫通チョケです。ただのねウェスカーはね、欲しいのは鉄道だから。ジョシュアじゃなくて欲しいのは鉄道だから。ただの貫通チョケ、別に入れるつもりなんて多分ないと思う。予想だけどね。うん、すごいじゃんテンションが。ジョシュア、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 